トミヤマです。フミです。若手 TV です。今回はここ渋谷でやる企画なんですけども、はい、工学的定期テストの勉強をしてない説を検証やっていきたいと思います。定期テスト無意味説ですね。マジで、まあ、ちょうど今期末テストのシーズンやと思うんですよ、はい、工学歴なりたきゃしなくていいですよ。いやいや本当にそこらで言っちゃう。ガチなんですよ。やっぱ学校の勉強って受験にも役立たないことが多いんで、その辺実際どうなのかっていうのを検証していきたいなと思ってます。わかりました。皆さんチャンネル登録高評価、トマトはミントマトの方がリコピンが多いのを覚えておいてください。それでは企画スタート。わかって TV。 男の子2人組見つけました、はい、大学はどちらですか。東京大学です。おお、出た。理科一流。 BC 一緒。僕も理科。うわー、いやこの感じ東大。今回なんですけども、はい、工学歴は定期テストを勉強してないんじゃないかっていう仮説があるんですけど、はい、ちなみに高校とかどこですか。東海高校。わー、はい、賢い、はい、賢いです、はい、僕は大阪の高橋高校。はい、どうですか実際定期テスト勉強とか、うん、ね、僕はほぼほぼ受験勉強のせいで。はい、立証。そういう説立証だ。はい、え、定期テストどう思います。ある一定期間に習った分を復習する分にはいいんですけど、受験未遂出すと完全に何のためにやってるか。そういうことなんですか。福岡高校、効率よ。ね、効率って、はい、定期テスト結構重視されるじゃないですか。あるね、はい、教師が、まあうん、まあ、結構無理やりやってたとかあったんですけど。なるほど。本当に理系科目に関しては、うん、マジで意味がないなって。おー、いや、これ言ったって、あのね、うん、今回九州がね、結構ね、被害者多いの。あ、被害者多いの、九州が。定期テストがめっちゃやっぱしんどいの、九州と苦しんでんのよ。はいはいはい。九州の子思いながら言ってあげてよ、受験の真実とは何だろう。いや、定期テストの直前の勉強するより、はい、受験に直結するような基礎的な勉強した方が絶対に伸びます。おお、福岡高校から東大が言ってますよ。でさ、間違いない、これはもう、ね、間違いない。でも本当にジョイストって勉強しなくても、はい、定期テスト取れちゃうんです。あ、なるほどね。それを目指すっていうのが一番理想かもしれない。あ、まあ、定期テストを勉強しなくても定期テストぐらいの問題だと解けちゃうよみたいな。そうですね。あ、当時の俺やな。いやいや、お前お前そうなの。あの、科学9点でした。いや、全然できてないよお前。危なかった。じゃあ、大柄な男性の方見せました。でかい。お兄さん、通ってた大学学部教えてもらってもいいですか。慶応の SFC AO で。あ、AO で。アホ入試やないか。やめろお前。間に H が入って。最近多いよ。お兄さんは青山学院大学。似合わんなぁ。ちなみに双子だ。すごいじゃん、あれ、あの幽体離脱できるやん。全然ビジュアル違うし、こっちの方に出ますよね。誰が双子や。今回なんですけど、高、はい、学歴な人は定期テストの勉強してたのかどうかっていうのを調査してるんですけど、実際どうですか、はい、定期テストの勉強とか。僕は AO なんで、あの一切やってないです。あ、AO って AO って表現大事なんちゃう。定期テストぐらいはそのまましのぎぐらいな感じで。いや、そうなんや。ある程度の評定をつけて。え、定期テストもそんな勉強してない。受験勉強もそんなしてない。何してるの。やめろお前。お兄さんは定期テストの勉強どうですか。あ、僕あの高校中退してましたね。え、偏差値38の高校を中退して。え、何高校。青森山田。青森、あ、青森山田なんや。山田です。じゃあ定期テストの勉強とかって受験に役立ったんですか。いや、やってないって分かんないです。やってないって。そもそもやってない。高校やって、偏差38で高校やめて。やめて。いや、音楽受かったんや、はい、どうやって。いや、もう半年ちょっと、7、8ヶ月。あの、え、すごいよ。まさに武田塾で。え、武田塾行ってた。武田塾です、はい。え、なんて教室。サイバー校です。サイバー校です。すげえ。オンラインでや、ね、オンラインで。だからもう、その東北にいながら受けられてたんだ、はい、うわー、すごいなこれ。やっぱ武田塾すげえな。おー、ビーヤマン。あー、4歳30年かバスで受かるし、半年で青学受かるし。え、ちょっと待って、逆に君ら、うん、え、早稲田と青学にしか行けねえから、うん、俺武田塾の勉強で京大行ったんやけど。いや、いや、俺京大まで行けちゃったから。それで気持ち悪い、マジで。あの、かっこいい、かっこいい。いやいや、尊敬の眼差し、尊敬の眼差し。そうかね。じゃあ、今回ちょっと忘れちゃうんですけど、はい、高校生の子に出てもらいました、ね、なんて高校通ってるんですか。東京聖徳大学高校です。東京聖徳大学附属高校。今すぐやめろ。やめろ。何を言っとる。内部じゃなくて受験するのね。はい、受験します。なんか分かりました。今回なんですけど、はい、まあ、定期テスト無意味なんじゃないかって検証してるんですけど、うん、実際の高校生の声も、ね、そう。定期テストどうしてんの君たちは。そんな勉強してないです。お、一般受験の勉強の方が大事だと思う。おー、そう、いいね。いや、これ見込みあるよ、この子は、はい、なるほどね。自分もマジで毎回だるいって言ったら、一般のことしかしないです。なるほど。
お、すごい。先生に怒られんじゃん。世界史とかよけになっちゃうんですよ。ああ世界史はしっかりってですけど、ああ古文とか現代文はもうちょっといいかなみたいな。国語とか結構わけわからんテキテストとかなってますからね。いや、マジで意味ないよ。あれ、本当に。マジそう。本当にね。先生の主観入りまくりみたいな。マジでわかります。めっちゃ豪華っすね。いや、ちなみになんか、ハーフというか、はい、どこの国か。ナイジェリアです。ナイジェリアが、セッター地理観点なんですけど、はい、ナイジェリア、首都移転して、はい、真ん中にしました。はい、そうですね。3つの民族が、内戦を起こして、はいはい、もう3つの民族平等に真ん中に首都っていう、はい、なるほどね、はい、全然知らなかったです、はい、そういう歴史があります、はい、じゃあ2人とも今後は定期テストは、はい、来週あるんでもうやんないです、はい、無弁宣言無弁宣言やっぱり野党の台頭じゃないですか。やっぱり今本当に自民党一強って言われてて、で今維新すごいじゃないですか、勢いが。だから立憲と維新どっちが勝つのかみたいなところは注目してますけどね。結構僕京都大学経済学部で結構勉強してきたんですよ。いやちょっとインテリな答えしてもたな。いやちょっとお前意外に政治とか語れるのね。語れます。いやちょっと京都大学っぽさ出てた。あ、はいはいはい。定期テスト廃案法案賛成数伸ばせる。いや何の話じゃお前そんなの。じゃあ女の子見つけました。はい。まず通ってる大学学部教えてもらっていいですか。慶応義塾大学の環境情報学部。はい。1教科軽量入試か。やめろ。今回なんですけど、はい、高学歴は定期テストの勉強してないんじゃないかっていうのを検証してるんですけど、はい、入試方式は一般の。お、一般の。これ多分国立志望だと思います。もともと。あ、そうなの？大志望です。大志望。おお。ちなみに僕の志望校は今これです。え？はい。志望校欲しいですこれ今。あ、そういう意味。食べかけが結構好きなんやね。やめろ。はい。集めるもんね。集めるか。高校はどこっすか？都立中津高校。おお。こちら正義ですわ。勉強はしてました。いや、全く。おー、あらー、絶対知ってたんだ。ずっとバカだったんです、35ぐらいから定期テスト。いやいや、こんないい子そうな子が定期テストやってないなんて、もうジブリの出てくるヒロインがなんか、悪いことやってたみたいな。例えるぞ、例えるぞ。弱かった弱かった。今振り返って定期テストの勉強って意味あるというか、なんかどう思います？まあ、後輩にはやっといた方がいいよって。後輩が慶応行きたいって言ったら、あ、じゃあまず定期テストやれよって言う？まずじゃない、でもやった方がいいです。いいな、いい子ぶってるわ。いい子ぶってるわ。ちょっと信用してないです、あなたの話は。まあまあまあ、でもしてないとは言ってたから、ね、定期テストね。そう、定期テストしてなくて慶応 SFC 受かってますから、はい、それが全てなんです、はい、大物 YouTuber の方に。おこれはこれは皆さん分かりますよね。自己紹介お願いします。イダチャンネルのカメラマンしてます、池田志郎です。誰やねん。いや、やめろ。僕らと仲いいイダチャンネルの、はい、まあ、アシスタントみたいなね。そうですね、はい、じゃあ学歴の発表お願いします、はい、京都大学の。出た。兄弟。今チャンネル今なんだ、兄弟のアシスタントがおるからさ。こっちのカメラマンだ、どこやねん大学。今回なんですけども、はい、定期テスト無意味説、高学歴は定期テスト勉強してたのか検証というのをやってまして、はい、うん、高校はどこやったっけ？僕は大阪帝国。出ました。出ました、名門。大阪の名門、はい。定期テストの勉強はしてましたか？バリバリしてました。ここに来て、おいおい、兄弟はいらんだろ。おい、なんでよ。テストを抜きたくないっていう持論があって、はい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 、高2高3とかは 96% ぐらい定期テストは取ってる。家庭科までちゃんと。家庭科までよう兄弟受かったな。定期テストの勉強どう思う、うん、やるべきやと思う？定期テストは、うん、そのなんか同じ問題出たりとか、はいはいはい、範囲が狭かったりで、はいはい、まあ、取ろうとは取れるんですけど、はい、受験でいらない頭の良さが出ちゃうから。ああ、なるほどね。え、なんでしてたほんまに。ちょっと全然理解できていいわ。他のやつらに見え入りたかった。後半順位マウント取りたかったよ。いや、なんか定期テストの順番で席順が決まる。おお、アホなやつが教卓の前に行って、後ろ 6列ぐらいあったんですけど、受ける。それを四天王みたいな感じでこうやりながら受けてた。切りたいだけや。もうじゃあ3人見つけました、はい、みんな大学は一緒ですか？はい、じゃあ、ね、代表してお兄さん。東京大学の2が1です。おー、東大出た。東大3人衆。高校何高校？四日市高校。あ、志向ね。はい。石川県の金沢泉学院。出た、北陸ナンバーワン。お兄さん。渋谷教育学園の。あ、渋幕。ちょっと怖いです。ちょっといろいろありました。いや、やめろ、お前。警察の方と話しているって噂が流出してますが、はい、何の問題も起こしてないです。何も問題起こしてないです。はい、大丈夫。はい、今回なんですけど、はい、高学歴は定期テストやったのかやってないかみたいなね、はい、話をしてまして、はい、お二人、公立で
ですから、はい、参考になるよ、はい、気になるね。どうですか、四日市高校は定期テストの勉強は。 1,2 年の頃はすごいやってましたね。おー、3年生は。3年生はちょっと離脱しました。あー、まあ、離脱っていう、離脱まだその試験東大受かってますから、そういうこと、はい、素晴らしい。離脱すべき、離脱すべきやね。定期テストの勉強っていうのは受験に生きるんですか。モチベーションをもらえるっていう意味ではめちゃくちゃいきますね。あ、なるほどね。定期テストあるからやばいみたいな。あ、そうですね、やらなあかんみたいなことね。どうですか、金沢泉が丘、定期テストの勉強自体はなんか意味あるかないかとか。意味あると思ってます。あるんだ。ちょっと東大生言われちゃうとね。だったらまあ赤本だけ解いてれば一番効率いいかなと思います。はいはいはい、学校なんでそうしようがないかなと思います。なるほど、まあ仕方ないと、まあ、あるものと思って他で差をつけろということね。でまあ、じゃあ渋幕どうですか、定期テストの勉強は。俺も高1と高2の時は結構やってて、はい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 、高3になってこの塾の勉強が本格になってきてからは、なんか復習用として使ってました。あ、なるほど。定期テストを復習に、はい、どういうことよ。普通に脳弁で行って間違えたところをやばい、もしやん、定期テストが模試とかしてる。すげえわ。なるほどね。やっぱじゃあ効率を2人聞きたい。定期テストで僕が素問が多いなと思ってたわけ。あ、めっちゃうなずいてる。おいおい、コミュニケーション英語。はい、コミュ英語ね。あるある。本文暗記系なんです。はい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 、はい、わかる。本文に空欄とかあって、はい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 、はい、いやもう覚えてなきゃ入れんやろみたいな。いやほんまそうよ。泉が丘のね、定期テストの素問は、そんな素問はなかったと思うんですけど、数学に神みたいな先生がいて、数学の神、その人が作るテストはむずいみたいな感じだった。ちょっと待ってくれよ、石川家、うん、神をやっぱ泉が丘に配置しとんな。配置してるね、ちょっとね。桜ヶ丘ってまで教えてもしゃあないよな。やめろお前は。他の西で教えてもしゃあないもんな。やめろお前も。他の野々市の明倫高校で教えてもしゃあないもんな。どこやねんもう。というわけでやってきました、定期テスト無意味説、高学歴が定期テスト勉強してたのが検証ということなんですけども、はい、してる人もいたね、はい、やけど、定期テストはやっぱり受験とは直接関係ないと、うん、だから受験勉強に振ってたっていう人もいました、はい、まあ、そっちの方が多かったかな。多かったですね。だからやっぱり学校の定期テストっていうのは多分問題が良くないという人とか、うん、まあ、受験に直接はつながらないという人とかね、はい、あのちょっといろいろ考えさせられることが多かったですね。ですね。なんであの先生のことを盲目に信じないで、皆さん自分の道をしっかり進んでください、はい、皆さんチャンネル登録と高評価、スイカは野菜なんで覚えておいてください。じゃあ今日この辺で。